最近買ったティーストレーナーなんですけど、これマリメッコのカップにぴったり収まるんですよ。すごくない？めちゃくちゃぴったり収まります。もう一個ちっちゃい方もあるんですけど、これもいい感じに収まるんですよね。紅茶飲むときめっちゃ便利なんで、マリメッコユーザーの方よかったら使ってみてはいかがかなと思いますね。ただですね、 ND モデルとかティーカップ、底の浅いものにはちょっとねはまらない。ガタガタなる。全然疲れないことはねないんですよ。この状態で、よいしょ、こうやってま全然いけるんですけどね。はあ、熱い。うん、今日はバレンシア、アラビアのバレンシアについて、少し最近思っていることについて、話すというか、ちょっと食器の観察をねしたいかなと思いまして、今日はバレンシアのお話します。のんびりいきましょう。改めて見るとやっぱりいいですね。 ND モデルもすごくいいんですけど、バレンシアやっぱり美しいですね。うんいいなと思いません？バレンシア、ちょっとクロート好みですよね、バレンシアって。知りたての頃はすごい派手な柄で、でもめっちゃ綺麗やから使いたいんやけど、なかなか使えなかったんですよね。最近は普通にね使ってますね、バレンシア。プロコペのデザインがやっぱね僕好きで、ちょこちょこねいろいろなもの集めてるんですよ。まあちょっと限界はあるんですけどね、日本で食器探すのって。でもまあ地道にね楽しみながらちょっといろいろ集めたいなと思って、今日は最近ちょっと集まったものの話ね、バレンシア関係でちょっとしたいかなというか、情報共有っていうか、僕も分かんないこと多いんで、どっかでちょっと出しとこうかなというところで、今日バレンシアの話させてもらいます。うん、じゃあ早速。こちらアラビアのバレンシアですね。バレンシア越しの雨風ですバレンシアですね。で、今お茶飲んでたバレンシアのティーカップ ND モデルです。ほとんどが塗りですね。白地がほとんど見えてないんですけども、しっかりどういった柄がデコレーションされてるかっていうのが分かるような、本当に美しいデザインとしても完成度の高いデザインですね。プレートの方は花柄なんですけど、カップってね花柄ないんですよね。カップにも花柄があったら結構可愛いなと思うんですけど、なんかそんなテストピースがいつか見つかったらいいななんて思ってたりするんですけど、なんかね花あってもいいなって感じはしますよね。これはまあ19センチプレートとティーカップ、まあ、基本のティーセットというか、まあ、基本のコレクションですね。で、バレンシアってちょっと珍しいやつにこういうマグカップあるんですよね。バレンシアの柄が入ったマグカップ、縦に長いカップなのでちょっとね印象は異なりますよね。既存のバレンシアとはちょっと違うような見た目がしてます。 ND モデルの方はやっぱりフォルムとデコレーションをしっかり設計して作られてて、これ作ってるのも本人ね。こっちのやつは本人のデザインじゃないんですよ多分。 ND モデルじゃなくてアークティカと呼ばれるモデル、今も発売してるアークティカのマグカップにバレンシアが描かれているようなものなんですよね。じゃあこのアークティカのマグ
いつ作られたんやろうみたいなね、ずっと気になってたんですよ。いつ頃作られたんかなみたいな、ちゃんとした資料があればいいんですけど、なんか僕はあんまりわかんなくて、ヴィンテージショップの人とかの方がね、なんか詳しいとは思うんですけども、まあ、こういったバックスタンプ、手書きで書かれてて、こういったバックスタンプのものもあるんですよ。アラビア、フィンランドと125って書かれてるやつ。文字通りアラビアの125周年記念で発売されていたものらしいですね。やっぱり日本でも発売されていたらしくて、日本の人でもね、やっぱりアークティカのマグ持ってる人結構多いのは、日本でもやっぱり売られてたっていうことなんですよね。で、まあ珍しいアークティカのバレンシアなんですけど、まあめちゃめちゃもう超超珍しいっていうわけではなくて、まあかなり珍しくて、僕のお店にもまだ在庫一つ残ってますけど、僕の家にもアラビアのバレンシアのマグたくさんあります。まあ頑張って探せば見つからんこともないかなっていう感じですね。で、125周年って言ったら1998年なんですよ。1998年だといろいろ辻褄が合うので、まああのすごい説得力あるなっていう感じなんですけど、この125のやつと通常のやつは年代が違う説を唱える人も中にはいっているんですよね。まあ僕からしたらどっちでも言っちゃいいんですけど、なんかこれとこれ、バックスタンプ確かに125って書いてるのと書いてないのあるんですけど、なんかそんな差あるかなっていうか、単純にフィンランドで発売されたのと国外で発売されたものの違いとか、まあ、そんなレベルなんじゃないかなってなんとなく思ってて、っていうのもこのアークティカのマグ発売されるにあたっていろいろ試作のバレンシアが作られた痕跡っていうのが本当にたくさんあるんですよ。まあ、例えばあのちらっとね映ってるものなんですけど、こちらのカップ皆様お気づきになりましたか？バレンシアのデミタスカップではないですよ。こちらはなんとバレンシアの、じゃーん、アークティカのコーヒーカップです。これかなり珍しいですよね。これなかなか面白いんじゃないですかね。ちょっと動画に映しとこうかな。興味ある方はぜひ観察を。こんな感じで作られてます。下はね黒一色なんですね。あ、この辺りはでも製品化されたバレンシアのマグとかなりデザイン近いですね。下のストライプのラインだけ入ってないような感じですね。でもアークティカなので同じような形してますね。両方ともアークティカのフォルムです。で、ソーサーはねしっかりブルーが入ってて結構かっこいいんですよね。の通常の ND モデルのソーサーと比べてもこれぐらいの差があって、こっちの方がしっかり密に、一段階密に塗られてるような感じですね。まあ接地面がちっちゃいっていうのはあるんですよね。こっち接地面大きいんでちょっと違いはあるんですけど、このテストの方のバレンシアの方がなんかちょっとかっこよさというか密な感じがあっていいですよね。今なんかそんなバレンシアの奇跡が見られつつ、まああのこういうアークティカのねコーヒーカップもあるんですよ。で、これ裏バックスタンプ何も書いてないですね。試作品っぽい感じです。ですがこのソーサーの方ですね、このソーサーの方がこれ TH98、 これ TH ってなんかよく見るんですけど何の略なんですかね。なんかテスト的な意味の略やと思うんですけど、ちょっとあんまり分かんなくて、ただこの98は98年に作られたっていうのはほぼ確定やと思ってるんで、98年にテストで試作品で作られたっぽいんですよね。ってなるとやっぱり1998年までにこのアークティカのマグテストでいろいろ作られて最終的に
このアークティカのマグのみが採用されたっぽい感じなので1998年以降にどうしてもなると思うんですよ。なので125周年の1998年かもしくはそのあと1年ぐらいに発売されたのがバレンシアのマグだと思うのでこのバックスタンプの差年代の差っていうのは違うっていう人もおるんやけど僕はまあ資料がないから分かんないけど実際のとこそんな差ないというかやっぱり一緒なんちゃうかなってなんか最近思ったりするんですよね。でまああのこのアークティカのコーヒーカップは98年でしょ。でもう一個ね珍しいものあるんですよ。これバレンシアのボール、しかもちっちゃいやつですよ。バレンシアの製品化された ND モデルの大きいねこういうボール、サラダボールみたいな丼鉢みたいなのあるんですけどこのちっちゃいカップは試作品テスト、珍しいですよね。これ 24H のボールぐらいのサイズで、これは裏に TH96 って書いてあるんですよ。だから96年にテストで作られたやつ。やっぱりバレンシアを125周年で何らかの形でこう限定商品を出そうと1、2年ぐらいかけてねいろんなものに試作をしていったというか作ってたんですよね多分ね。でこれ96年でこのアークティカのカップは98年、でまあ97年とか同じ96年98年にもあの他にもバレンシアのテストっていろいろあるのでまあいろんなものが作られて最終98年の、発表の時発売の時にはこのバレンシアのアークティカフォルムのマグカップが採用されたっていう経緯だと思うんですよね。まあやから1998年がまあ実際のとこ正しいんじゃないかなってなんとなく思ってます。ちなみにちっちゃいボールバレンシアはこんな感じのデザインです。あの製品化されてるボールの方に見られてるような中のね、ちょんちょんのデザインはないですね、こんな感じです。この線がかなり際立ってますよね。こういったバレンシアの上が点々になってるやつとはちょっと違ってストライプになってるんですよね。でここの丸い形とかがあのプレートとかの方のねデザインこっちに近い感じです。でこのねボール、まあ、テスト品なんですけど一番の謎はこう、まあ、後ろこういうちょっとねあのなんていうんですか水が避けるようなあのこういうなんていうんだったっけなんか出る逃げ口がついてるんですけどこれがついててのちょうどいい感じのボールで結構厚みもあってかなり現代の時期のフォルムに近いような形、これ何っていうこのボール一体何やっけこんなあったっけってずっと思ってんすよ。こんなボールってアラビアのフォルムであります？ 24H よりかはちょっと幅広な感じで他のテストってアークティカとかにされてるけどこれはアークティカのボールじゃないんですよ。全然アークティカのボールってフォルム違うんでこれが一体何なのかわからん。しかもこの逃げ口がついてるやつってそんなに多くないのでっていうかあんまないんでこのフォルム何っていう。でなんかちょこちょこ探してたら同じ別のシリーズのテスト品みたいなものもこれにプリントされてたみたいなのがあったのでちょっと確実かどうかわかんないんですけど同じ試作品でこのフォルムを一つ見つけたのでなんかデザインされたものは他には存在してるんだろうけどフォルムが何のフォルムやろうっていうちょっと僕の記憶では思い当たらないんですけどどうですかね皆さんご存知の方いらっしゃいますかね。これなんかテストだけに存在しているフォルム
デコレーションってテストあるけど、フォルムのテストってあんま聞いたことないじゃないですか。でももしかしたらこれフォルムのテストの可能性ありますよね。そう思うとめちゃめちゃ面白いよねなんかすげえ、しかもめっちゃいいフォルムなんですよ。ちょうどいい感じ、厚みもあるし、マリメッコのボールぐらいの厚みはしっかりありますね。でそんなに重くないし、お茶碗にちょうどいいぐらいのサイズ、めっちゃいい感じ、でこのバレンシアのボールはめちゃくちゃ珍しいっていうことで買いました。まあなんかこういうのもあったりして、ちょこちょこね、そういったものを集めてるんですよね。同じ ND モデルの中でも珍しい展開っていうのもいっぱいあるんですけど、なんかこういった試作品もね、ちょっとずつなんか最近手に入れられてるので買ってみてるんですよね。どうですかね、こんな感じ。これかっこいいよね、アークティカのコーヒーカップ。これめっちゃいいなと思って気に入ってます。こんな感じ、ブルーがしっかり見えててめっちゃいい感じよね。お店にはですね、こんな感じでわーって積み重なって整然と並んでるんで、意外とみんなこんなものが隠れてるっていうことに気づかないんですけど、なんかお変なやつあると思って見つけたんですよね。これめっちゃ可愛い、可愛いっていうか美しいというか、でもこっちの ND の方のバレンシアはなんか美しい、上品な、すごい大人な感じやけど、アークティカの方のバレンシアってなんか可愛い感じ、非常に現代的な印象というか、今新たにバレンシア発売するならこういったちょっと可愛い感じ、まあ、そういうので出してもいいんじゃないかっていうような感じはしますよね。可愛い、めっちゃアークティカのフォルムやからっていうのもあるかもしれんけど、伸び伸びとしてる感じすごくいいよね。こっちはなんかきっちりしてる感じ、上品なこう奥様というか貴婦人的な感じというか、こっちはなんか若々しい感じ、ね、しますよね。こうバレンシアもたくさん並んでると結構可愛いですよね、まあそんな感じで最近のちょっとバレンシア収集に関するご報告でした。あと何かね、面白いもの見つけたら、共有していこうかなと思うんですけども、バレンシアもまだまだたくさん面白いものあるので、頑張ってね、いろいろ集めていきたいなと思っております。では以上、アメカズでした。バイバイ。